祈り消える。やるな。これで終わりだ。剣を受けて力がみなぎってくる。やるな。やるな。レアド
レオン様、レア同士。こちらこそ。かの者に力を。その一撃に加護を。かの者に力を。かの者に力を。遅れてすみません。ジェシカ、ええ、そんな話。かの者に力を。
者を守りたまえ。どうやら邪魔者はいなくなったようだな。これで安心してラングリッサーを取ることができる。なんだこの剣が、そして。よし調子づい。敵の慌て具合を攻め込むならば。いよいよだな。エルヴィリアナ。ン。いや、エルヴィダメだ。ン。でもお願い。リアナを見せて。ごめんなさい。私は別動隊を率いて。さあみんな、みんないよいよレイガルドに攻め込むぞ。帝国の野望を打ち砕くため、それがガンバレクチャーの加護のもとに戦おう。どうやら邪魔者はいなくなったようだな。これで安心してラングリッサーを取ることができる。なんだねえエルヴィン。テートに向かうつもりだ。でも大丈夫かな。帝国を説得しなければ。確かに。よしテートに向けて出発だ。調子が良かったみたいだ。